選手のモーターチェックを受けたらありましたの選手紹介しておきましょうか。カーナンバー7番渡辺選手、カーナンバー6番木田選手、カーナンバー5番橋崎選手、カーナンバー4番川村選手、カーナンバー3番安永誠ちゃん、カーナンバー2番宮本選手、そしてポールポジション春菜選手。もうテストいらんね。はい、じゃあシグナルでいきますよ。フライングないように気をつけてください。6分間の周回レースではスタートします。スタート。あーちょっといろいろありましたけれども、どうなったかな。おっと、前2台が飛び出した。春菜選手とまこっちゃん、これはビッグチャンス。2台が勝ち上がれるという決勝 B メイン540クラス、初めて勝ち上がり式を採用してこの電動540クラスでどういう決着を見せるか。春菜選手が逃げる、まこっちゃんも逃げる、そして3番手に橋崎選手上がってきたか。さらに渡辺くんが4番手、さらに社長宮本さんが5番手、その後ろに木田選手、さらに最後方から川村選手、ガーッとクラッシュ。宮本選手がちょっとここで遅れを取って最後方川村選手に追いつかれる展開。さあ春菜選手、あとはこっちゃんがフェンスにヒット、4番手まで下がって渡辺選手が3番手浮上。あっと接触。レース開始から1分経過。しっかりまずは完走ね、渡辺選手頑張って、途中3番手4番手あたりを走行した場面もありましたけれども、現在最後方、まだまだレースは2分経っただけ、まだ4分残ってる。さあ木田選手に襲いかかるのが宮本選手、5番手6番手といったところでしょうか。選手と渡辺選手、さらに宮本選手といったところ、渡辺選手ここで単独スピン、フェンスにヒットして少しタイムを乗せてる。あっとまこっちゃんが止まってる、その後ろか、出た出た、その横は川村選手、これはまずいよ。まこっちゃん大丈夫、壊れたか、まこっちゃん壊れたか、ちょっと手間取ってる。フェンス折り返しの3分経過。倒ったか、南のおじちゃんありがとう、倒してくれた。さあまこっちゃん頑張れ、ポジション的にはだいぶ下がったが、バラバラレースは途中、わかんないよわかんないよ。さあ一方トップ争いは春菜選手と橋崎選手のタイム差8秒あります。さらにそこから3番手川村選手8秒遅れ。川村選手なんとか勝ち上がるためにはこの前の黄色とオレンジ、橋崎選手ドライバーズスタンドの前、ここまで行きたいんですが、現在ドライバーズスタンドの前を通過。ちょっとその後ろ宮本選手転倒。おっとトップの春菜選手が周回遅れにした。快調ですね春菜選手、エンジンでは今日は B シートに名を連ねるという好調ぶりを見せている春菜選手、沿道でもいい走りを見せています。前回タミヤグランプリ雨で流した悔しさをここで一気に晴らすか。ゴールデンウィーク最終日にカッパーが色鮮やかに走行中、これからインフィールド後半セクション、最後立ち上がってシュケインからストレートに向かうというところ。カッパーとホワイトの春菜選手が現在トップ。
カー、そして2番手が今現在ドライバーズスタンドの前を抜けていった黄色とオレンジのマシン、橋崎選手、タイム差12秒と広がっていますが、2番手までに入ればグランドファイナル A 面への勝ち上がり権獲得ということになりますので、橋崎選手は後ろ5秒離れている川村選手に追いつかれなければ OK ですが、川村選手がさらに迫ってタイム差4秒6、橋崎選手とのタイム差をじわりと詰めています。さあ渡辺選手乗り上げるようにかわしていった川村選手、その後ろから春馬選手がさらに周回遅れにしようというところ、さあレースは残り1分少々となります。木田選手のマシンは現在4番手、川村選手の5秒後方となります。さあ注目はやはり2番手3番手といったところでしょうか。残り50秒でタイム差3秒、橋崎選手が先ほどの上園選手同様レースをコントロールしているのか。さあ春菜選手の後ろ、これ3番手のマシンなんですけれども、もうこれはもう行かせるかな春菜さん。さあ2番手3番手が大接近、レース残り30秒でタイム差1秒、なるほど、これは明らかに電池切れ。橋崎選手の電池切れ、6分持たないか、5分だったら逃げ切れたのにな。昨日言ってたよな、6分持たないって、残り10秒でスタイヤ完走ならず、54321、ここでチェックアウトなります。まずは宮本選手からゴール、まこっちゃんゴール、渡辺選手も完走しました。川村選手2番手フィニッシュ、そしてトップ春菜選手ゴール、あとは木田選手が第3位でのフィニッシュとなります。橋崎選手悔しい、ガスケットリタイヤみたいな状態になっちゃってる。ということで春菜選手と川村選手が勝ち上がりとなります。